こんにちは。編集担当のたけです。皆さんこんにちは。作画担当のゆきです。今回もどうぞよろしくお願いします。今回は第6話やね。どんな話ができた？今回もララちゃんの親友モネちゃんに登場いただきます。またあの子、よう怒ってる子やね。正式には大塚モネちゃん。第3話のシーンでモネちゃんが振られた広瀬くんとララちゃんが自分に内緒で付き合い始めるんやないかと疑ってララちゃんの後をつけて真実を確かめようとする話。この子いつもララちゃんの後つけてるやん。そうやね。この直情型でおっちょこちょい、そんでもって男の子に注目されたいっていう見えっ張りな性格ってアニメに出てきたらめっちゃ面白いキャラクターやろ。そやね、現実におったらうざいけどアニメやったら映えるね。でもモネちゃんのモデルって実際におるん？私かいな。そら私もどっちか言うたら、ああもうええわ。でも私別に男の人にモテたいとかないし。そうやな。ゆきちゃんの場合は男の人やのうって女同士やな。女同士ってすごい見え張り合ってるやん。なんかだんだんモネちゃんのことが好きになってきた。これから全面的に応援する。そらゆきちゃんの分身みたいな子やからぜひ応援したってください。でもどうせたけちゃん根性悪いからモネちゃんっていつも空回りしてかわいそうになるんやろ。そんなことないよ。いつかモネちゃんにも幸せになってもらうよ。約束やで。頼むで。必ず幸せにしたってや。もう自分のことみたいや。そういうとこモネちゃんそっくりや。ああもうほっといて。そんでララちゃんつけた後はどうなんの？そらちゃんと2人に見つかってなんやかんや話が進むっちゅうこっちゃな。なんや適当やな。でも一つだけ言うとくと、モネちゃんは前にいっぺん振られたにもかかわらずもっと広瀬くんのことが好きになるっていうこと。頑張れモネちゃん。これ以上言うたら全部言うてしまうことになるんで、あとはぜひ本編をご覧くださいませ。さて、こっからはタケの作業の工夫で僕が使わせてもらってる効果音のサイトとその管理方法についてお話ししようと思います。僕が利用させてもらってる効果音のサイトはズバリこの2サイト。面白い音がいっぱい入ってて僕の創作意欲をかきたててくれます。興味のある方は概要欄にリンクを貼っておきますのでぜひ検索してみてください。そんでもって初めのうちはシーンごとに一つ一つ気に入った音を探して使ってたんですが、次に同じ音を使いたい時にどこにあるか全然わからないという状態になりました。そこでサウンドフォルダーを作り、自分が決めた感情とか動作のカテゴリーに分けていきます。例えばキラキラ輝く1の効果音は自分で分類した素敵輝くフォルダーに入れておきます。このようにダウンロードするたびに分類しておくことで自分なりの効果音の分類表が完成します。例えば何かを褒める効果音を探したいと思えばその効果音がありそうな応援賞賛フォルダーを開き、気に入ったものがあればそれを選択します。とても簡単です。もしこの中でしっくりこなければ先ほど紹介したサイトでまた探すという具合です。このようにちょっと工夫するだけですごく作業効率がアップした事例を紹介させていただきました。僕なんかまだまだですけど、皆さんもこんないい方法があるとかこんな工夫をしたらもっと良くなるなんてご意見ご感想があればぜひコメント欄にご記入ください。もしこの動画をご覧になってちょっと良かったなというところがあればぜひチャンネル登録高評価ボタンをクリックくださいませ。今回も一生懸命作りましたんでぜひ本編もご覧くださいませ。それでは皆様アディオス。